元から触れていきたいと思うんですが、町田上場企業で検索したところ、東証一部 TBK とかあんま知らないですけど、アバールデータちょいちょい出てきますね。KU ホールディングなど、KU ホールディングスかな、4社ありました。寂しい限りですけどね。KU ホールディングスってあれですかね、中古車屋ですもんね。16号と246が交差するところにあるなんかでけえやつですかね。違うかな、全然違うかもしれないですけど。あと何でしたっけ、ジャスダックにもう一個、なんだっけな、金属処理の、オーネックスが、っていう会社があるんですが、いまいちです。どれも、このご時世の中。TBK ぐらいはまだいいですかね。TPK って何の略なんでしょうか。東京ブレーキ工業。違った。東京部品工業の略でした。まあ、ここだけなんとか戦えるかなっていう感じではありますが。いすゞ部品工業と東京ブレーキ工業が合併ということですね。だそうです。はい。あけぼのブレーキみたいな。イメージでいいですかね。まあそう考えると、まあいいのかなと思ってもいいのかもしれないですけど、ポンプ類が強いっていうことなんで、そうすると、ちょっとエンジン周りっていう話、まあブレーキがあるんで、ブレーキはブレーキでいいんですけど、ポンプ系っていうことは、エンジン向けポンプみたいな話になってくると、じゃあここから10年後持てるかって言われると、難しいのかなっていうような気がしますけどね。はい。そんなこと言いながら、愛三工業の計算良かったんですけどね、今日ね。後でまた見てみましょう。10年ちゃんと目処ならたまに見せる程度で結構です。なんか新しいやつ出てきたら見ていくことにしましょうか。ストックボイスの今日の株式、明日の株式という番組の内容が、このチャンネルの構成面やアノマリなど取り上げている内容もすごく似ています。日本のアナリスト目線はみんな同じということなんですか、それともどちらかがパクっているということで、ストックボイスは私もよく見ます。で、多分影響をいろいろ受けてる部分もあるんですが、ただ言ってる内容は、ストボの内容はそんなには含めてないんですね。ちょっと他のところの情報が多いと思ってます。で、多分毎日配信するとかっていうことを考えると、多分内容はこんな形になる、んじゃないでしょうかっていうのもあると思うんですよね。っていうのと、まあ、この、なんですか、動画シリーズも随分形を変えて今の形になってるんで、いろいろ意見をいただいた結果、こう、今のところこうなってますね。また、いろいろ変わっていけばいいんじゃないかと、個人的には思ってるんで、いろいろ、見ていただいてる皆さんとやり取りさせていただきながら、いいものになっていけばいいなと思ってます。で、どっちかっていうと、今日の株式、明日の株式よりも、私は東京マーケットワイドみたいなことをやりたいですね。本当、あっちの方がかっこよくないですかね。と思うんですけど。ただ、ストボはストボで、いずれにせよね、ラジオ日経がやっててきたことを持ってきてるようなところもあるわけですから。まあまあ。日本のアナリスト目線みんな同じということなんですかっていう。それともどちらかがパクっている。アノマリに関して言えば、月収高のアノマリって話を昨日多分して、で、ストボも多分そんな話をしていた、まあちょいちょいしていた、しているのは知ってます。で、月収高のアノマリ20ヶ月連続っていうのは、まあ、日経にも書いてあるぐらいの、まあメジャーなアノマリです。で、私はあんまりアノマリ知らない方なんで、で、自分で探したりしてる暇もないんで、ただ月初高のアノマリはさすがに日本ではそれぐらいメジャーなアノマリになってきてます。今まあさすがに20ヶ月続けばそれは日経にも乗るぐらいの話なんでっていうところかとは思いますが、アナリスト目線はみんな同じっていうのはまあありますよね。ここそれをだからどう捉えるかっていうところなんですよ。アナリストがみんなこうだって言ってるからそれを単純に信じていいっていう話として我々は受け止めたらいいのか、もしくは、いや、アナリストがみんな言い出したら、これはちょっと違う結果になるぞと、アナリストがみんな上がるって言ってるところ差あるみたいな、
そういう人もいるじゃないですか。で、それどう捉えるかはもう多分投資やってる方はもうそれは自分の中で結論がもうできてる人も多い方も多いと思うんですよね。もう、まあ、みんなが上がるって言い出したらもう終わりだっていう、そんな格言あるじゃないですか。まだはもうなり的なやつですよね。で、それはそれでちょっとご自身の中で結論は持ってていただきたいんですが、じゃあでもっと先のことを考えて、でこれから、まあ、その昨日一昨日の富士フィルムの件でもそうですけど、システムトレードとかそのアルゴリズム、一定のアルゴリズムを組んだ中での運用がなされるとか、 AI による運用、ロボットアドバイザー、とかロボットによる運用みたいなことがどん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 進化していくと、でそのアルゴリズムの中でもこう淘汰されていくんだと思うんですね、きっとね。で、どれか、まあ、こう、下線状態になるわけです。この、例えば3つぐらいの、こう、アルゴリズムの、その、3つぐらいの、こう、AI だけが勝ち残ってしまう。まあ、あの、運用成績のいいもの3つだけとか、が残っていって、その3つだけみんな買う。まあまあ、それを取り入れる。っていうことになると、同じようなことが起こるんじゃないかなと思うんですね。で、同じ、こう、なんでしょう、同じことを言い出す、言わないですけど、AI は。ロボットは何も言わないですけど、まあ、同じような戦略になり始める。っていうようなことが起こるっていうのはあるんじゃないかなと思うんで、そしたら、じゃあそのロボットが言っていることも信じられないのか、いやもしくはもうそれを信じなきゃいけない時代になるのか、でますますこうロボット運用とかっていうのが進んでいって、我々世代なんかその積立 NISA がどうだ、イデコがどうだみたいな話をされて、で、まあ、よくわかんないから、じゃあロボットアドバイザーに毎月1万円ずつとかですね、あのファンドなんちゃらに自動でリバランスしてくれるサービスで毎月かけていくみたいなことが主流になって、でそれがじゃあ運用のほとんど、世界の運用資産のほとんどがそういう形になってくると、みんな同じ意見っていうのに乗っかんなきゃいけない時代がいよいよ来るのかもしれないなみたいなことは思ってるんですよね。わかりませんけど結局ねはい、まあそんなことを思っています。ということで、今日はまた長くなってしまうな、もう今日こそ早くサクッとやりたいな。フェローテックです、皆さん大好きフェローテック。フェローテックは毎回このしゃれたノート、ここに下に、まあ見えないですね、ここにフェローテックって彫ってあるんですよ。フェローテックホールディングス、はい、まあただのノートです。ここも開けばただのノートでございます。別に何もありません。まあでもなんかちょっとかっこいいですよね、フェローテックっぽい。フェローテックな、毎回話聞きに行くと社長のお兄さんがなんちゃらかんちゃらって話から始まって、まあもう社長もずっと海外にいる人なんで、もう経営の発想は海外ですよ。でパワー半導体とか、あと今シリコンウェア12かな、8かな、8インチのシリコンウェア作り始めたとか、そんな話になってきてると思います。ウェア自分で作っちゃえばいいでしょっていう、まあ、そんなところ、まあフェロテックは前お話をしてると思うので、そんな感じです。まあね、去年フェロテックホールディングスに持ち株会社化しております。で、社内整備を今進めています。っていう中で、いよいよ一部に行くっていうね、そういうこう土台作りを今しているところっていうところは、頭に入れていただいていいんじゃないかなというところであります。そんなフェローテック。ということで今日はフェローテックから、見ていきましょう。今日は2月2日、ツインテールの日ということで。ツインテールの日めっちゃ多くないです。なんか、3ヶ月に1回ぐらいツインテールの日が来てるような気がするんですけど、まあツイッターを開けばもうツインテールの写真ばっかり出てくる日でありますので。ということで、2月2日、フェローテックから見ていきましょう。
はい、今日はフェローテックは36円安、2808円、1.3%の下落となりました。まあ、ジャスダックのこうなんですか、この手の銘柄というか、景気敏感銘柄の中核と言ってもいいようなところですね。フェローテックと、あと、何でしたっけ、ハーモニックドライブシステムズ。この2つを、が、まあ、大型株が動いた時とか、ナスダックが動いた時とかに反応しやすい、2社っていうイメージですけど、ハーモニックドライブシステムズ170円安、7460円、2.2%下落ですね。まあ、高値圏でということです。ちょっと長い足で見ればよかったですね。ちょっと長いの見てみましょう。もう上場して長いですかね、新興市場銘柄とはいえ。消えちゃった。ちょっとフェローテックの、10年。こんな感じです。高値を。最高値を取ってきていますので、いかがでしょうか。あと、ハーモニックドライブシステムズ。結構また、あれですね、色合いが違いますね。ということであります。では、日経平均、今日は211円58銭安、23,274円53銭、0.9%下落。今日もなんか、重たかったですね。で、随分300円ぐらい下げる場面もあって、23,122円まで押されました。何なんでしょうか。やめてください、本当に。トピックス。6.24ポイント安、1864.2ポイントとなっております。0.3%下落。トピックスのがしっかりですね。はい。で、ジャスダック平均4円04銭安、4270円26銭、0.09%下落、小幅なマイナスでしたね。もうちょっと頑張れば、プラス圏だったんですが、マザーズ指数18.28ポイント安、大きく下げましたね。1324.8ポイント、1.36%下落ということになりました。まあ、再びというか、今日も当然決算プレイということなので、どの辺でしょうかね。ここ結構個人投資家が持ちがちっていうと言い方悪いですけど、持ってる方多い。リコ、124円高、1223円、11.3%上昇ですね。もう窓を大きく開けて、スパーンと言っております。まあ、久々にここで結構、決算内容悪いというか、まあ、悪いっていうほど悪いっていうわけじゃないんですが、ちょっと市場予想に届かなかったなっていうところですが、今回は、大きく上昇ということですね。で、長い足で見てますと、10年。やっぱりそんなに高い銘柄じゃない、1000円ちょっと、まあ、10万、12万ぐらいで買える銘柄、まあ、昨日だと11万ちょっとで買えたところで、かつ、配当利回りが高いというところを期待されている部分があるのもありまして、まあ、プリント系は結構堅調ですよね。そういう意味で。まあ、ゼロックスがダメだっていうのはありますけど、キャノンがしっかりとかそういうのも含めて、需要は引き続き旺盛だということでしょうか。で、あと、神戸製鋼が今日も高いですね。神戸製鋼9、66円高、1212円、5.76%上昇しております。あと、ここ、昼に、発表、花王397円だから8115円。8000円台についに突入してまいりました。これでまた、増配は硬いんでしょうね、花王。なんか、あれですね、多分、去年、5000円、あ、そっか。おととしかも5000円割ったんで、そろそろこれ買いでしょうみたいなことを言っていた時期がありましたんで、そんな時が懐かしい。もうちょっとなかなかそこ5000台をとかね、4000円台を見てしまっているとなかなか買いに行けない気持ちになりますが。で、増配続けてると言っても配当利回りがすごく高いっていうわけではないので、そこはちょっとご注意いただきながらですね。あと、バッチ決算発表ありました。昨日ちょっと話題にしておりましたが、総合商社3社ですね。基本的には良かったですかね。双日、結局9円高、366円、2.5%上昇、いい数字だったなと。
物産、三井物産、79円だから2031円 4% 上昇ということですね。で、ここが今一つだったなっていう伊藤忠。期待が高かった分っていうところなんでしょうね。伊藤忠8円50銭だから2183円 0.4% 上昇ということでありました。はい。というところで、ソニーとか見てみましょうか。100円だから5485円。ソニーがですね、決算表ですもんね。はい、というところでありました。下げたところを見てみましょう。意外とこうなんですか、精密系というか、カシオ計算機134円安1572円 7.85% 下落、下げましたね随分。これも決算発表を受けて大きく売られているというところですね。12月期市場予想下回る、着地となっております。これ長い足で見てみましょうか。こんな感じです。たまには一目均衡表とか見てみますか。見にくいですね。あ、見にくいですね。全然ちっちゃくて見えない。1年ぐらいにしていいですか。3年ぐらいでいいのか。ということでありまして、全然ダメですね。青が転換線でしょ。で、地高線でしょ。で、あ、これだから三役逆転ですね、ほぼね。まあまあギリギリ雲の中にいるんで、三役逆転とは言い切れないですけど、まあほぼほぼそんな形になって、もうちょっと下がればもう三役逆転となりますので、お気をつけください。ダメなんですね。なかなか難しいですね。はい、戻します。これ。あと、コニカミノルタ。ここもいまいちですね。78円安、1037円、7% 下落です。週足の3年です、今これ。冷やし。窓開けて下落ということでありまして、ちょっとこう構造改革がうまくいってないというか、思ってたよりも長引きそうだっていう、いろいろなんか反発があったりとか、なんかしてんですかね。ちょっと穏やかじゃないですね、そういう言い方はね。大丈夫でしょうか。あとは、昨日の反動で下げてるところ多いんですが、続落、京セラ。反落、493円安、7007円、6.57% 下落。昨日の引け後でしたか、発表は。で、なんかその税務、アメリカの税制改正に絡んで、費用がかさむっていうようななんか話だったと思いましたけど、なかなか、京セラいいんじゃないのって言ってしまったんですよね、友達に。電子部、はい。京セラか村田っつって、まあ村田の方が良かったですけどね、京セラダメですね。残念。まあ、ちょっとアップル関連もまあまちまちですね。あとはちっちゃいところも含めていろいろ、あ、たまにはなんか、まあいいや。システム、システム、これじゃないや。あれ全然ダメですね。システナ700円だから4570円。12月期増益率拡大、あと期末の増配発表しております。いいですね。 e ガーディアンは良かったですね。355円だから3165円、 12.6% 上昇。まあこういうご時世ですからね、その炎上対策とかですね、まあ、セキュリティ対策とかも含めて、第一半期、2桁増益ということでですね、大きく上がっております。そういう関係がいいんですかね。大塚商会、510円だから9770円、 5.5% 上昇。分割も同時に発表して交換されている形なんでしょうかね。
こういうところが意外とダメだったんですね。日本高周波工業、104円安902円、10%下落。意外とダメなんだって感じ。下方修正発表しております。同じくここも下方修正発表。太平洋工業145円安1532円。っていう感じですけど、あとはここもダメでしたかーっていうカルビー215円安3645円、5.6%下落。第3四半期です。第3クォーター2桁減益ということで、まあそりゃ売られますよねって。今までは結構利益重視の経営を続けてきた中で、ここも構造改革みたいな形で、効率性だとかですね、まあ社内のこう改革を行っているところなので、まあ仕方ないですね。ちょっと我慢っていうところだと思います。そこを経て、大きく羽ばたけるかというようなところかと思いますが、昨日アリババが安かったということで、ソフトバンクグループ127円安8956円1.4%下落。9000円割りましたので、そろそろ買いかもしれません。知りませんけど まあそう、私はそう思ってます。キーエンス今日下げました。1290円安67380円1.9%下落。決算良かったんですけどね、ちょっと物足りねえなっていうか、出尽くしてんなっていうか、織り込んでんなっていうか、こんな感じですかね。まあどうしても売られちゃいますね、こういうところはね。よっぽどいい数字を出してこないとっていうのが、この FA 関連のこの悲しいところですよね。あとは、あれですね、仮想通貨関連が今日安いんじゃないかと思います。SBI ホールディングス129円安2620円、4.7%下落。またちょっと長い足見るの忘れてましたんで。SBI。ですね。あとはですね、ちょっとバーッと見ていきましょうか。セレスは、上場して間もないんで、10年はないんですが、35円安1829円、1.9%下落。ビットコイン100万円を久々に割れて、1万円、1万ドルも割れて、100万円も割れてっていう、久々に安くなったっていうところなんで、この辺で一発ビットコイン買ってもいいんじゃないかっていう気持ちもありますけどね。GMO インターネット74円安1965円、3.6%下落。GMO 長い足で見るとどんな感じなんですかね。こんなことだそうです。っていうことは、で、ここ ありますから、たっけー 24,500 円最高値。遠いですね。頑張っていただきたい もう見えない、この辺。10年に戻しますが、何でしたっけ、ソルクシーズ。ソロクシーズ34円安1260円、2.6%下落。あとは、そうですね、フィスコ。12円安358円。もう、でも、トレンドライン的にはね、右 緩やかに、少ない角度で上がってきてますんでね。という仮想通貨関連。ちょっと、みんな冷めちゃった感じもあるんですかね。で、意外と、この一昨日ぐらい上がったのにっていう、184円安4344円、4%下落。第4クォーター。ちょっと特損でしたっけ？大きな費用が出て、じゃあ、大きな費用の発生する可能性があるみたいな話でしたかね。で、ちょっと売られたというところでしょうか。あと、ここが久々に良かった。久々に良かったっていうのはおかしいな話なんですけど ちょっと注目しておりました。フィックスターズ470円だから7030円、7%上昇。合弁会社設立の発表だったりとか、あと株式分割、7000台になってきましたんでね、分割して。意外とこういう会社で、ちっちゃい会社ですし、社員のほとんどエンジニアっていう会社にしては、
IR 頑張ってるっていう、わからないながらも頑張る、いや、どうやったらいいんだろうみたいなことを思いながらも頑張ってる会社なので、こういうところで分割してくれるっていうのは、その気持ちは伝わってきますよね。ここでもうレーティングに行きましょう。珍しく早く進む。日清製粉21円高2234円。みずほとダイワがそれぞれ出しております。みずほが目標株価で1850円から2200円、ダイワが2000円から2150円ということであります。ということですね。で、あとアルソックの代理店にならないかって、アルソックの人のから来て、まあ何かあれば 取り次ぎますんで、教えてください。なんかそのおばあちゃんの見守りサービスとか、そういうことの需要も多分今増えてきてるみたいなので、まあ一人で住んでっていうかね、とかあれば、アルソック140円安5620円2.4%下落。ダイワが5100円から5700円。三菱 UFJ モルガンスタンレーは6400円から6200円ですね。引き下げておりますが。セリア。190円だから6350円。セリアも高いですね。分割一回してんですもんね、これでね。1万円台でしたもんね。セリアは、SMBC 日興が7100円から6700円に目標価格引き下げですが、まあ昨日売られましたんで、そこでもう、出尽くしたということですかね。キューピー、75円安3060円、2.4%下落。キューピー、SMBC 日興が2790円から目標株価3100円に引き上げているんですが、なんだっけな、キューピー、マヨネーズの値段を今期中に多分値上げをするっていうような話らしいですね。値上げをするだろうって SMBC 日興の人が言ってるらしいです。武田。6円安、6516円。小幅安ですね。野村が7300円から7200円で目標株価引き下げですか。で、こちらも格下げですね。中外製薬。320円安、5670円、5.3%下落。野村が、バイからニュートラルに格下げ。で、目標株価7000円から6500円に引き下げております。結構堅調に来たんですけどね。下げました。6807航空電子工業。三菱 UFJ モルガン・スタンレーが1950円の目標価格が1800円に引き下げております。今日45円安1790円、2.5%下落となっております。ライトニングが、でも、iPhone のイヤホンが良かったら、ライトニングも好調でいいんじゃねえかっていう気もするんですけどね。ダメなんですね。とは、メガチップス。決算も今出ましたんで。265円安、3705円。今日反落しちゃうんですね。まあ、任天堂関連としても。話で続落ですね。です。6.7%下落。マッコーリーが4600円の目標価格を4750円としておりますが、売られました。昨日大きく上げた日野自動車。19円安1540円。ちょっと下げましたね。反落。ダイワが1380円の目標価格を1500円としております。ダイワが好きな銘柄ですよね。85円安4810円、1.7%下落。ダイワが5180円の目標株価4870円に引き下げております。ダイワのアナリストがここがいいっつってたんですよ。いいのか、そんなことでと。まあいいんですけど、私は。あとここ、CTC。もう、255円安、4630円、5.2%下落。やっぱダメですね、このシステム屋さん、情報システム屋さん。野村総研もダメですし、新日鉄住金ソリューションズもダメだし。で、一応野村が4300円から4750円に目標株価引き上げてるんですが、もう全然お話にならないと。
ということでありました。今日はあれですよね、今夜雇用統計ですので、って言ってもわかんないです。これちょっとアップしてる頃にはもう発表になっちゃってるかもしれないんですが、すいません。です。で、来週決算発表、まあ、2月2日の分だけ見ていきます。デンソーで、トヨタ自動食器、あ、違うよ、これ今日だデンソーどうでしたかね。あ、デンソー見ましたか。トヨタ自動食器だけ見ていいですか。190円だから7400円、 2.6% 上昇ですか。あと BR ホールディングスだけ、すいません。あ、安いんですね。売られるんですね。18円安499円。そうですか。インフラ需要が。まあでも期待が高かったっていうことなんでしょうかね。はい。ついでに見ちゃいます。小野役59円だから2787円 2% 上昇。小野役、やっぱりオプジーボの薬価引き下げはそこまでじゃなかったっていうところも交換されたみたいなことなんでしょうかね。で、決算発表前ですから、今日ずいぶん上げた魅力情報サービス、165円だから3570円、ちょっと決算内容見てないんですが、お持ちの方はご確認ください。今日引け後に出ております。で、明日じゃない、来週頭キッコーマンですね。11時発表です。あとだけじゃない定人、だけじゃない定人、ちょっと長い足にしちゃいますね。定人、あとは何でしょうね。意外と最近あの地銀がいいですから、あ、ここ結構好きな個人投資家の方多いですよね。萩原電機55円だか3720円で今日終わってますが、萩原電機13時発表です。ですかね。場中発表はこんなところで、で引け後発表が、あ、そんなにないかな、大きいの。そんなにない。あ、でんがらとかどうでしょうね。と、日本電気ガラス、高かった。パネルがいい時代でしたね、この辺はね、本当にパネル全盛期でしたね。あ、で、夜勤工、日本夜勤工業、いかがでしょうか、どうでしょうかね。あとは、あ、オイラはボイラー、三浦工業、高、25円安3185円で売っておりますが、高いです。あとはここもどうですかね、電線、住友電工、住友電工が良かったら、じゃあ古川電工行こうかなって思っちゃいますね。はい。あと個人投資家がの方が結構好きであろう、ヤマシンフィルター、 IR に結構力入れてるところですからね。はい。変な社長ですけど変な社長ではいい意味でですよ。浜松フォトニックス、あ、全然違った浜松オートニックスも引け後発表です。あとはマルチ鈴木の決算が今一つだったんですが、鈴木本体どうでしょうかっていう感じですね。これも引け後発表です。あとは、まあ、今年密かに期待しているソーダ関連銘柄、とりあえずソーダ日課の発表ですね。この辺こんなもんでしょうか。ああ、もう EV の中核どうなんでしょうかね。パナソニック、これ結構電池のうんぬんとか期待しちゃいたいですよね、パナソニックね。でそこまで高いっていうわけでもないですから、ちょっと期待したいなーって思うんですね。その EV の中核にしてはちょっと全然動かなすぎるっていう、まあ中核すぎるからこそ動かないっていうのはよくありがちですけど、やっぱり良かったねっていうのを見てみたいという気がします。そんな形であります。はいそんなことで来週そんなあれですよね、大きな
指標の発表があったかな。イエネンさんがついに年金切れってこと、だからその、京セラがいいとか、まあ、何個か出した、10個ぐらい出したんですよ。まあ、こういうテーマで行くんだったらこれ、このテーマならこれみたいなので、そのインバウンドならこれとかですね、内需公共席メーカーだったらこの辺とかですね、何個か10個ぐらい出して、で、電子部品系は、ああだこうだ、ああだこうだとかって文句言って、聞いてきたんだったら文句言うんじゃないとかっていうのも思うんですけど、まあまあいいんですけど。なんかそんなないですかね、重要なやつ。国内は、景気動向指数もあります。まあ、8日、景気ウォッチャー調査ぐらいですかね。で、海外、月曜日、ISM 非製造業景況指数。こんなもんでしょうか。あと、中国をポコポコ、統計出てくるんで、で、中国の株価見ながら、今、やっぱりに、その、昼から売られるとか、昼から買われるみたいな動きがあったりするんで、ちょっと気をつけなきゃいけないのかもしれないですね。というところであります。と、勝手に私は思っておりますが、まあ、私の予想はいろいろ当たりませんので、話半分で聞いていただいて、はい。ということでですね、来週また、頑張っていきましょう。また、まあ、日経平均2万4000を目指して、なんとかね。ということであります。ということで、2月2日、金曜日でした。